中学の頃よくラジオから流れたミシェル・ポルナレフ、ボルナレフって感じな、ポルナレフの愛の休日をお願いしたいんですけども、最近全く落とさないように思いますけど、まだ音楽活動されてますかねと。歌詞はニャニャニャでいいです。歌詞をだってフランス語だもん、あれ。あ、頭はあれよ、ホーリデイソーホーリデイ、ニャニャニャってったりなんかすんだ。最近でもあんま聞かないね、ポルナレフさんね。本国の方でやってらっしゃいますかね。お、4月5日は拓郎さんの75歳の誕生日だ。そんな拓郎さんを祝して坂崎大先生様に、僕が大好きな拓郎さんの恋の歌をリクエストしますという、柏野大輔38歳、ね。熱い熱い涙が君の頬を濡らして、僕の唇にひとしずく落ちてきた。僕は僕は知ってる、悲しいからじゃないんだ、君の唇が僕を好きとささやいた。思い出せば遠いあの日、冬が過ぎて僕たちにも暖かい太陽が昇かった。忘れちゃった。ハレさんは生歌リクエスト、ムシカマエさんのサマーガールお願いします。サマーガール懐かしいね。サマーガール、サマーガール、サマーガール、どっかハモってください。3、はい、サマーガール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 、夏の太陽いっぱい浴びて海へ行こうよ、サマーガール。曲だよね、サマーガール、ムッシュだ、すごい。ムッシュの中でも一番好きな曲の一つだな。ガロの水色の世界、ワンフレーズでもいいんでお願いします。福島の岬、朝だね。ワンフレーズすぎるだろっていう。起きると世界は家も道、ピーコさん、ピッカです。リクエスト、風に消えた恋のお二人のイントロそれぞれが、これは難しいな。もしくはガロのか、釜屋さんの四つ葉のクローバー、四つ葉のクローバーなら大丈夫だな。ともみ、ビートルズのミッシェル、ビートルズセッション会に、セッション会に行くとギターがうまくいかなくてもたもたしちゃう人何人も見ました。あ、ミッシェルね。イントロはね、この普通にってやるんだけど、そこは坂崎さんさすがですね。
ベースを一緒に弾くって練習をしたんですよ。こうだな。確かに For Your Love を練習していました、本物を聞きたいですというスママさん。なるほど、確かに For Your Love はね、あの語源を本当は G に落とすんですね。こういうチューニングなんですね。そうするとずっとこの G が鳴ってんだね。いい音になってきたな、本当にこれ嬉しいな。マイカさん、マイカです。今日はビートルズのハローグッバイリクエストします。イントロだけでも嬉しいですってね。イントロないんでハローグッバイな。You say yes ですよ。 You say yes、 これイントロになるのかな。イントロなしだよね、歌頭。You say yes, I say no. You say stop, and I say go, go, go. Oh no. You say goodbye, and I say hello, hello, hello. I don't know why you say goodbye. I say hello, hello, hello.あのね、この間の配信、武道館からの質問がねいっぱい来てんだよね。あっこ、イントロからのこうちゃんのコラスも好きですが、ゲートオブヘブン、赤いサジンマキチらしいのこうちゃんパートも好きですが、特にその後の地獄への誘い、焼き尽くされる街、天使の羽や燃えるの極端な低音、あそこの低いとこはずっとこうちゃんだと思ってましたが違いますかと。いや僕ですよあそこは。だから赤いサジンマキチらしいでしょ、ラララララー、地獄への誘い、焼き尽くされる街、天使の羽は燃えるっていうのは、あの僕は下行ってるんですよあそこはね。オーバードライブの生ギターお願いしますっていうの結構来てるんだよ。 C さんとかね、大宮区の加藤道夫。オーバードライブはあの時は4カポでやってたんで、あのねレコーディングと違うんですね、このカポを4にしとかないと次の夢を急げに繋がらないんですよ。というのはオーバードやって、その後チャララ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 ラでしょ。だから本当はあれはレコードの方はドロップ D チューニングなんですよ。今やってみましょうか、あの6弦と1弦を下げる、まあ1弦もいいか。ってあチーってことはチララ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 ってなんだけど、それやっちゃうと6弦は下がってるわ、カップはしてないわで無理なんで諦めて、あそこはね、だから諦めて、あの4カップで C シャープマイナーでやってんですね。あれはしょうがないんだな。玉江、ダークサイドメディテーションのイントロ部分がどうしても生演奏で聞ける。生演奏だってな、ギターだけじゃ無理ですよこれ。あんだけタケタタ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 、
行って、でだーん。チューニング合ってる。違うな。テケテタタタタタタケテタカテタカテテケテタタタタタ。あんな一日が始まる。これギターアコギだけでやったらバカですよね。はい。俺たちの武道館でゲートオブヘブン聴いてた時に、時間を飛び越えの後のコーラス部分ラララのとこはこうちゃんと高見沢さんが同じラララで、桜井さんはあーそうだね違うんですよ動きが、ララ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 ラが高見沢かな、ララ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 ラで俺と桜井がララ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 ラが僕のパートですね。高見沢がだからあの忠助かな、太郎だったかなと一緒にラララララララもやってんですよね。22歳村井、村井22歳になったんだね。もうオクタパッド叩かないゲートオブヘブン新鮮で、マイトゥルースの A メロ B メロは坂崎さんが弾いたアルペジオパートを高見沢さんも弾いてるに聞こえましたが、今回はそういうアレンジだったんでしょうか。いや今回はねキーボードだけでしたね、ギターは弾かなかった。今回ねちょっとね歌に集中しようと思ってね、あれ弾きながらだとどうしても音程がいまいちなん、自分で納得できないですね。悲しくてこれやっちゃった、涙が止まらない、なぜ俺はこんなに孤独なのか、これだから今回やんなかったの。俺はもうリズムだよ、でやったですね。はい